きます。はい、じゃあ1枚目めくります。どうぞ。せーの、ロゴのお目が合ってる。お目がレイと、お目がリオです。今日はね、何、遊戯王のパック開封をやっていきたいと思います。ね、またですか。うん、今回ね、普通のパックじゃなくて、はい、遊戯王の商品を1000円購入ごとに1パックもらえる、うん、トゥエンティース式のチャレンジパックが出たんだよ。ね、この前もさ、うん、そんなパック開けてたね。あれは1パックもらうのに3ボックス購入しないといけなかったけど、うん、今回はかなり良心的だね。あんたな、狂っちまってるよ、感覚が。狂っちまってる。それをね、今回は10パック、つまりね、1万円分を開封します。いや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 。で、はい、収録カードがね、10種類あるんだけど、うん、その中にね、レイっていう名前のカードがあるんですよ。レイちゃん。しかも、トゥエンティースシックね。それを10パック開けて、レイちゃんを引いたらね、戦闘機のね、カードのメインのデッキを組もうと思っててね。なぜ？あなた、なんでお金使った後にまたお金を使おうとしているの？なぜ？何その悲しい顔は。嘘じゃん、それは。やめなさい、もうぶりっ子でしょ、それは。やめなさい。はい、それでは開けていきましょう。いきましょう。はい、はい、ではね、こちらの10パックを開封していきたいと思います。はい、10パックね、セットになってるから、うん、もしかしたらね、うん、10種類ね、全種類出るかもしれないね。うん、わかる。出る、ね、うん、出る、出る。で、さっき調べたんだけど、うん、戦闘機霊がね、うん、1枚ね、7000円ぐらいだから。わかる、7000円だよね。うん、7000円、1万円分買ったので、うん、レイちゃんのカードが出ればね、うん、実質無料ってことだね。わかる。ではね、1パック目開けていきましょう。いきましょう。お面接の動画いきます。はい、じゃあ1枚目開けます。どうぞ。せーの、おい、誰。無限軌道ゴライアス。無限軌道ゴライアス。これね、あのね、最近発売した一番新しいパックの中に出てくる新規カードだね。新しいカード、これはすごいよ。レア。はい、じゃあ次いきましょう。はい、せーの、はい。お、あー、サイフレームギア。サイフレームギア。ガンマ。ガンマの木。これはね、うん、サイフレームロードオメガっていうね、カードもあるんだよ。オメガのマーク。そうだよ、これはね、ガンマことだよ。はい、次。はい、じゃあ3枚目。はい、せーの、じゃあレイちゃん。え、あ、レイちゃんじゃない。マランナシュ、シャシュ、羽が生えてキット。レベル3モンスター。怪盗キットってこと。絵がかっこいいね。うん、あの、スーレアです。かっこいいね。今回のパックはスーレアかトゥエンティシクだから。わかる。まあ、レイちゃんはね、トゥエンティシクラだね。トゥエンティシクラのレイちゃんは、リオちゃんは、リオちゃん、すいません、リオちゃんは何シクラの。はい、じゃあ次行きましょう。4枚目ですね、はい、せーの、ダブ。ほい、お、こ、キラキラしてる。氷のまやかし雪娘ちゃん、うん、妖怪ってことじゃん。レベル1モンスター、かわいい。レベル1モンスターとか言わないの、いちいち。はい、5枚目行きます。はい、せーの、ほい、ロボットだ。スピードロイドタケトンボーグ。タケトンボルってトンボみたいな目のデカさだね。そういうことだからトンボなの。知らないけど。知らないけど。トンボじゃねえけど。トンボじゃねえけど。これね、まだ1枚もね、うん、かぶってないんすよね。確かに、たかし全種類出るかもしれないね。やべえ、レイちゃんも出るじゃん。レイちゃんも出るかも。次の次の次かな。はい、6枚目ですね。はい、後半戦、後半戦実は使うにゃ。せーの、おい、あれあれ、サイフレームギアガンマ。待って、オメガじゃん。あれ、2枚目です ね。おー、かわいちゃったじゃん。どういうことだよ。嘘つくなよ。いらん、レイが、はい、いらないって言わないで。次、2枚目は大切なんだ。嘘でしょ。まあ嘘でしょ。あー、かぶ、シクがまだ来てないんですけど。つらみじゃん、つらみ。じゃあ7枚目いきましょう。はい、せーの、ほーい。あ、ジュガンダ使徒メデューサ。メデューサ、これね、あの新規パックのあの新規カードなので。いいじゃん、ジュガンダ。このシリーズね、かっこいいんですよ、ジュガンダの。今回ね、あのウィッチクラフトっていうのと、このジュガンっていう2つのね、うん、あのシリーズがあってで、うん、あと3種類か。最初出たやつ、無限軌道のやつだね。うん、いいね。だから、まあ、うん、ウィッチクラフトのテーマはかわいいんだよね。わかる、かわいいよね。うん、ゴキボールとかね。それは、はい、はい、残り3枚です。
やば、レイちゃん来てお願い。お願いだから。せーの、おーい、あ、かわいい。なんかウィッチクラフトのシュミッタ、これはウィッチクラフトのシリーズだよ。かわいいね。新規パックの新規のテーマですね。女の子じゃん、ウィッチクラフト。そう、かわいい女の子がいっぱいいる ね、テーマなの。かわいい。全然意識が出ません。はい、では次9枚目、残り2枚引いていきましょう。はい、どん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 いっちゃって。多分ね、残り2枚は、うん、絶対に20シクだと思う。いや、多分出るよ。そうだよね。今までだってさ、こういうこと乗り越えてきたじゃん、俺たちって。では、行きます。はい。せーの。じゃあ。おーい！あはは、トンボ、トンボ。トンボ。トンボ。いらない、言わない。はい、次。はい。ラスト！運命のディスリーの、せーの。おーい！は？あははは、黒い旋風。これは BF1 使えるカードですね。黒い旋風なんかいっぱいあるんだよ。ねえ、レイちゃん、いっぱいあるんだよ。ねえ、何、出てないね。出なかったの。やば、20スチクは出ませんでした。つらい。え、つらっ。今までこんなことなかったのに。戦闘機組めないじゃん。なんでだよ、電気屋さん。かわいそう、出なかったね。泣いちゃったの今回ね。うん、買ったパックで、うん、ウィッチクラフトのデッキをね、組んでいきたいと思います。まあね、エクストラとかね、そんなに揃えなくてもね、いいみたいだからね。うん、こういう人がね、貯金をなくして、お金がなくなっちゃうんですよ。みんな、気をつけろよ。